It a shake, it a shake, it a shake on the place. It a shake up the place. It a shake, it a shake, it a shake. Work for the beer. みなさん、こんにちは、こんばんは、おはようございます。S のシャックです。みなさん、元気だといいな。今日ですね、よりの一等話題の、曲の動画にリアクションします。よりの一等話題のことを、聞いたことない。それで、ここの、曲は初めて、聞きます。で、みんな、そのアーティストの大ファンだったら、みんなの、おすすめ、本当に、知りたいです。はい、でも、この曲の名前は、笑かった意味なんですか？意味わかんない。多分、maybe I'm reading it wrong. でも、はい。なんか、as I said, 初めて、見てる。それで、皆さん、一緒に、見ましょう。はい、お願いします。ブーン。ロマンスコットですか。ロマンスコット好きだけど、クリスマス、クリスマス時間から、すげえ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 かわいいね映画あ映画じゃない美術がかわいいねかわいいかわいいかわいい日本語日本語話せないなんか日本のJ-POP のことをJ-POP のビデオがなんかいつも面白いねめっちゃ面白いなんか歌詞はなんか見てるって見てって聞く間に歌詞を読めることを本当に大好きなんかエレルなエレルの動画にそのことを見られるはいそれはいいことって思う俺にとってなんかちょっと漢字読めるから俺にとってそのことがなんか便利じゃないですだけどなんかもちろん日本人にとってジマック見られることがめっちゃ便利でも。好きですー。痛い。恋人に痛い。好きです。もうすぐ言われるね。多分来年からですけど。多分来年で多分2年前でももうすぐ会われるこの曲好きだよー気持ちうれしい気持ちあるこの曲がなんか夜でこの動画を使うからなんかいい気持ち動画に見てることがなんか便利でしょで便利だよでも皆さん何と思いますか
かわいいね。ビデオかわいいね。めっちゃかわいい。曲もかわいいよ。ああ、でもみんな何と思うすか？何と思いますか？悲しいになったら、もうすぐ、完璧ヒットは、愛われる。それで、この曲見てる間に、なんか、嬉しいになる。みんな、そのことが、一番、一番いいことって、もう、なんか、多分、恋人ないけど、未来に、なんか、みんな、見てるみんなは、完璧な人、会う、それこと、だよ、もう。それで、皆さん頑張って、もっと頑張って。でも、ライクボタンを押して、コメントで、書いて、チャンネル登録してください。ただ、皆さん、あれは、エースのシャックです。木村、プレゼンです。見て、ありがとう、じゃあ。